はい、ということで、本日も始まりました猫大好きニャンニャンラジオでございます。お相手は私、幼児教です。はい、ということで、今日はですね、本日は2023年5月5日金曜日ということで、子どもの日ですね。今日も FM 那覇より生放送でお送りしております。はい、ということで、いやーねえ、久しぶりの生放送ですね。先週先々週が仕事があったので、まあちょっと家から自宅で録音したものを、FM 那覇に送って、それを放送してたんですけどね。まあ聞いたら暗いことこんなにテンション低いんだなってちょっと恥ずかしかったですね、自分で聞いて。ね、やっぱりスタジオは何が一番いいかっていうと、大きい声出してもいいっていうことですよね。いや、いいっすよね。ラジオ中だよ、ラジオ中だよ今。いいですね。FM なんだよ。はい、FM 那覇の、そういえばディレクターの大城さんが最近引き抜きにあったらしくてですね、なんかでもこれ言っていいのかな、まあ某でもツイッターに書いてたから言っていいんだ、ラジオ沖縄の、これもしかも写真も載せてたから言っていいのかな、なんかお昼の超人気番組のディレクターに大城さんが引き抜きにあったらしいですね。で、今そのことを聞いたら、いや僕はやりたくないんだけどしょうがないからやってんだよって言ってました。じゃあやるかみたいな気持ちらしいですね。もう大城さんも、もうまあなんか上の人になっちゃったんだな、なんかもうそんな感じか、しょうがねえからやってやるかみたいな感じなんだろうな。すげえな、引き抜きに合ってるな、ヘッドハンティングだ。まあね、まあでもなんかすごい夢のある話な感じもしますけどね。まあね、いいですね。さあね、僕もまあ特に別にどっかに引き抜かれたいとかないんですけどね、まあちょっとまあ放送一回一回をね頑張っていきたいなって思うんですけどね。頑張りたーい、もっとラジオ頑張りたーい。なんか久しぶりにスタジオ来たんですけど、鳥貴族まだ人が並んでますね。ちょびっくりっすよ。もうオープンして2ヶ月くらい経つんですけどね、まだね人がね並んでるんですよね。こんなのってブームって大体やっぱなんか1ヶ月くらいで終わりそうじゃないですか。なのにまだブームがね終わらないですね。すごいですね。でこの鳥貴族のこの入り口の前見たら、なんかよく商い中とか今日は準備中とかのなんか縦札あるじゃないですか、あれがうぬぼれ中って書いてたんですよ。うぬぼれてんな、マジでうぬぼれてんな、もうこれどんだけうぬぼれてんだよってちょっとね思いましたね。いや大丈夫、忙しいから店内には聞こえてないから大丈夫です。いやー、はい、ツイキャスコメント来てますね。ケンジさんこんばんはということで、声が元気ですね、ありがとうございます。声は元気にね行きたいですね、やっぱスタジオの特権ですよね。ね、後番組の人たちがいるとか気にせずにまあねやっていきたいですよね。やっぱリスナーに集中するっていうのが一番大事ですからね。いやー、まあそんな感じなんですけどね、まあ5月5日っていうことで、もう世の中ゴールデンウィークで、で子供の日ですよ今日ね。でうちも子供が1歳ちょいの子供がいますのでね、いやもういろんなところにね連れてってますね。
もうね、5月3日おとといは動物園、子どもの国に連れて行って、でね、もうね、いろいろライオンとかキリンとか見たりね、もうすごい楽しそうなんですよ。で最近歩けるようになったから、広場とかでね、もうたくさん歩かせてですよね、本当にすごい楽しそうなんですよね。で昨日は昨日で女村のちょっとなんかね、お店に連れてったりして、でなんか帰りは茶壇の広場でまた歩かせたりとかね、でそれでね、今日はまた今日で、ね、国立劇場沖縄の前の広場で歩かせたりとかね、パルコに連れてったりとかね、もうたくさんしたんですよ。ただ僕は言ってないんですよ、これ。僕はこれ言ってないんだよ。ねえ、仕事してた。ずっと仕事してた。もう子供と何にも触れ合えてない、最近。もうね、仕事が忙しくて、全然子供と遊べてない。最近は、5月5日、子供の日だけど。この子供の国も嫁さんの両親と、あと嫁さんの妹で行ったっていう。僕は全然行ってない、ね、だから帰ってきて楽しそうな画像だけ見たっていう、昨日も行ってない。昨日も嫁さんと嫁さんの妹が子供を連れて行ってくれたっていう、ね、今日も行ってない。今日もずっと僕は仕事先でペンキを塗ってました。ね、でペンキも注文した高いペンキを塗ってたんだけど、なんか仕上がりが全然違うくて、でしょうがないから今日朝一カインズに買いに行った。ペンキは難しいよ、本当に。ペンキね、ペンキってなんかサンプルとかあるじゃないですか。この色になりますよっていうの、丁寧なお店だとあるんですよ。でそれ見て今日選んでカインズで買ったのに、いざ塗ったらなんか全然色が違うんですよ。でと思って、またなんか間違えちゃったって思ったんですけど、いや待てよと思って、まさかそんな間違えたことを大手のホームセンターがやるわけないしと思って、でこれもしかしたらと思って、このペンキ、時間が経つと色みたいな感じで検索したら、やっぱり水性ペンキって時間経ったら色がどんどん濃くなってくらしいですね。ね、ちょっとこれ豆知識ですね、今日の豆知識ね。水性ペンキは乾くと色が濃くなる。はいね、ということでツイキャスにもコメント来てますね。大城熊さん、後ろを振り返らないラジオ、物理的にっていうことでね、ね、後ろを振り返っちゃおしめよっていうことでね、ね、なんで FM 那覇はスタジオに壁の仕切りがないんだってもうずっと思ってるけどね、ここがやっぱ一つのね、あれですから、一つのなんだろう、登竜門というか一つのね大きい壁ですよね、この FM 那覇でやってる人で。まあ、続くか続かないかはこの壁があるかないかを気にするかっていうことだとね、言い伝えられてますからね。はい、ね、ケンジさん、子供とゴーヤは育つのは早いって言いますからね。知らないよ知らないよ、ゴーヤは初耳だよ、ね、大人の国に行きませんかって、ね、来てますね。一人で行きなよ。ね、ケンジさんもね、沖縄に戻ってきたみたいでね、はい、お帰りなさい。玉の浦のケツジさん、こんばんは。内装の仕事入ったんですが、乾くと濃くなるから朝食むずいってことで、いや本当そうですね。ね、最近また内装の仕事入って、ね、これがまた終わらなくて、またいつも終わらないんですよね。あ、もう泣きそうですね。5月末に終わるって言っちゃったのに
なんか終わらなさそうなんですよ。でもね、やっぱり僕なんか思ったんですよね。なんでこう内装の仕事いつも終わらないんだろうと思って。でね、やっぱね、この本当に思ったんですけど、これはもう気持ちが入ってないと思いましたね、最近ね。やっぱり熱意が足りない、本当に。だから本当は自分が好きでやったはず、やった仕事のはずなのに、なんかやっぱり一人でやってると忘れちゃうんですよね。だからね、なんかもう今日からちゃんとね、気持ちを入れ替えてやろうと思いましたね。だから今日は仕事が進みましたね。まあただね、ペンキは本当に難しいですね。大城くまさん、一応壁を下ろすこともできるんですよ、ただ熱くなるっていう。ああなるほど、あ確かに、なんかシャッターみたいなのがあるな。ああそう、ここ FM 那覇は前銀行だったらしいんですよ。で、今スタジオのところがATM 多分置いてたところで、で銀行って5時くらいになったらATM となんかこの受付間仕切りのシャッターみたいなのあるじゃないですか。あそれがあるんだ。あなるほどね。あなるほどなるほど。あでも暑いのは嫌だな。あこんばんは。なんかリスナーさんが外から見てますね。ちょっと怪しい感じの風貌の人ですね。なんかひげ生えてちょっと怪しいですけどね。まあね、 FM 那覇の前にはちょっと不審者がよく集まるって言いますからね。ちょっと目合わせないようにしようかと思いますね。あーなんか敷物を敷き始めた。なんかな、うわちょっと怖いな。あちょっと本当にやばい人が今いますね、 FM 那覇の前に。ちょっと怖いなこれ。うわちょっとな、カメラ見えるかな。ちょっとね、ツイキャスで見てる人にはね、ちょっと不審者がいるんでね、虹色の、なんかこれ本当にやばい人ですね。ちょっと警察呼んだ方がいいかもしれないですね。なんかおままごとセットの野菜を切ってますね。あやばい、ちょっともうちょっと目合わさないとこ、目合わせたら喜ぶからもう目合わせないでこ。鳥貴族の前の鳥貴族の人たちからすごい不審がられてる。謝ってる。いやーな、やっぱ今日スタジオ来ない方がよかったな。変な人いるしな。話も途中で終わっちゃうしさ。玉の裏のケツジさん、ね、俺もホリデーワーカーだぜ。なるほどね。俺の今あね、逆に好きすぎて凝ってしまうとか。なるほどね、確かに。あちょっとディレクターさん、変質者がいたんでちょっと気をつけた方がいいですね。中入っちゃったかな、ね、9時から番組やる人にすごい似ていましたね。いやいやいや、さてさて、じゃあちょっと一旦ジングル行きましょうか。じゃあ一旦ジングルです。 FM の78.0MHz あなたの夢を叶えるラジオ。はい、ということで FM 那覇より猫大好きニャンニャンラジオお送りしております。あ有名ディレクターの大城さんだ。あすいません、ちょっと一言いただいていいですか。あ有名ディレクター、あピンワンでー。
ここにもうぬぼれ中の人がうぬぼれ中で、いやいやいや、あ、大城さん、はい、なんかラジオ沖縄に引き抜きされた らしくて、いや引き抜きではないです、いやいやいや、 FM 那覇の社員なので、アルバイト活動、そうなんですか、はい、え、でもね、お昼の大人気番組じゃないですか。そうですね、それはそうだと思います。そんなことないですとは言えないです。すごいですね。ヒープーさんからもなんかやっぱ声が来たんですか、大城さんに。そうですね、ヒープーさんからですよ。あ、そうなんですか。じゃないと、そんな僕なんてそんな橋にも棒にもかかるわけないじゃないですか。すごいですね。いえいえ、あ、はい、なんで後ろの棚寄せるんですか。聞いて、あの、いろいろ聞いてくださいね。どういうこと。テレフォン人生相談面白いな。あ、やっと聞きましたか。めちゃくちゃ面白いでしょ。めちゃくちゃ面白い、手がつかなくなる。あれ本当に一番面白い番組ですよ、ラジオで。なんかあっちの放送局の人も言ってました、これは強いんですって、すごく。ああ、やっぱり、うん、そうなんですよ、うん、だってあれこそなんていうかラジオでしかできないじゃないけど。そうですよね。でもあの放送を聞いてる時の、はい、自分の心の悪いものの目覚めみたいなのたまにちょっとどういうこと、なんていうのかな、浄化されないんですか普通。いや、なんか、いや、どちらかというとなんかひどい人をこう、あの、なんていうの、あの、涼しい、エアコンの効いた涼しい部屋でこう見守ってるゲスさ、あの、見守ってるじゃない、見ているゲスさ、ワイングラスを片手に転がさないでいいんですよ。そういうね、はい、以上です。いや、早い。FM 那覇のお昼も聞いてください。あ、まあそうですよね、確かに、うん、はい、じゃあね、敏腕ディレクターの大城さんでした、ありがとうございました。はい、じゃあということでメールも来てますので読みたいと思います。じゃあ読みます。ですね、こんばんは旅人ですということでね、はい、旅人さんありがとうございます。橋の工事は終わりましたでしょうか。さて本日のメールテーマはライオンに噛まれたことあるですが、ライオンに噛まれたことがある人といえばやはり松島智子さんですよね。誰、普通ムツゴロウとかじゃないの、そこ。私いるんすか。あ、そうなんだ。私旅人はライオンに噛まれたことはありませんが、でもよく噛みますよ。噛んでるね、噛み噛みですよ。この後9時からは旅大好き噛み噛みラジオよろしく噛み噛みっていうことでね、ありがとうございます。そうですね。ね、あのカンボジアでも噛んでましたからね、旅人さんね、あの水かけ祭りでも僕も噛んじゃったね、噛んでましたからね。でもすごいですね、なんか旅人ケンジさんのね、本当に水かけ祭り、カンボジアでしたっけ、タイかなでね、本当にもう生放送でねやってましたからね。いやー、なかなかないですからね。いやいやいや、すごいですね、ありがとうございます。松島智子さん知らないな。オセロ松島さんとかだったら知ってるけどな。松島智子、ちょっと今検索しましょうか。あ、すごい。でも、ま、ね、やっぱ松島智子ライオンいつって来てますね。あ、本当だ。ケニアを訪れていた松島さん、10日の間にライオンとヒョウに立て続けに襲われてしまうというアクシデントに見舞われてしまう。すごいな。そうなんだ。いつ1986年、あ、昭和か。すごいですね。でもまだご存命なんで、ね、元気な方なんですね。すごいですね。はい、ありがとうございましたね。やっぱムツゴロウかなって思ったんですけどね。まあ松島智子さん、なるほどね。ここでも昭和の勉強になりましたね。はいね、ケツジさんも2、3回噛まれたはずよって来てますね。なんか有名なんですね、知らなかったな。はい、まあそんな感じなんですけどね。さあ、もう残り時間もちょっと少ないですね。はい、
ということでね、猫大好きニャンニャンラジオをお送りしておりますけどね、なんかそういえば FM 那覇であのあれあれちょっと待って、幽閉されてるあらあーあーなんかしまった、閉じ込められてるちょっと待ってよもうああなんか俺がさっき壁がないって FM の FM 那覇の悪口を言ったばっかりにFM 那覇のスタジオに壁が降りてしまった。うわうわーくそー、やら暑い暑いよ、ひどいひどいラジオ局だ。うわーなんか手振ってるおじさんがいるうわーあいつらグルだったのか、くそー、ディレクターと旅人はひどいことするな、くそー、なんか変なことしてるし、あーもういいよ、じゃあいいよ、じゃあ韓流大好き番組わっそよは俺がやりますから、いいね、いいよね、もうしょうがないから、開いた、そしたら開いたそれはダメなんだやっぱりどういうこと、さすがにそうだよね、わっせよの子たちにはね迷惑かけれないですからね、今日このアングルで続けましょうか。いやーね、新鮮な、まあツイキャス見てる人にしか分かんないですけどね、うわー FM 那覇ね、こんな感じになってますね。いやいいっすね、なんかたまには違うアングルでやるのもいいな。いやもうケンジさんがずっと手振ってるけど、これラジオですからね、ラジオだから、いつからねツイキャスメインになったんだよ、ダメだよねやっぱりね、もうこうやってねツイキャス優先になったらどんどんもう真のラジオリスナーはいなくなっていきますからね、本当に。あ、ディレクターの大城さん、なんかまた戻ってきて、なんか片付けだけなんか言ってくれ、いやいつまでやってるのケンジさんのケツジさん、アクリルの感じが獄中面会ラジオみたいだなそうですね、確かにある種獄中ですからねここいやーちょっと告知しよう、もういいよいいよ、さっきのおままごとのスイカとか持ってこなくて、ラジオだからって言ってるでしょ、ねえもうねもうむちゃくちゃだな、なんかもういやーね、告知ありますね、そういえば来週土曜日また8月13日土曜日夜7時から、ですね、つぼや演劇場重ねにて霧の大坪という定例のお笑いライブがあります、フリーアマチュアがメインになっている、お笑いライブイベントです、ぜひ皆さん、お越しください、私ももちろん出ますので、ね、徐々に盛り上がりを見せてる、ね、ライブですので、ぜひ皆さん、ね、なるべく、ね、まだ人気が少ないうちから来てたら、後々、ね、自慢できますからね、俺最初の頃からあっち見てたんだけどさ、だいぶ成長したよ本当に、まあやっぱりまあね、客として見守ってるっていうのはね大事だよねみたいな言えますからね、本当にだから来た方がいいですね、はい、まあそんな感じですかね、じゃあ今日はこんな感じで終わりたいと思いますということで、猫大好きニャンニャンラジオをお送りしましたのは私、フリーで芸人やっております幼児教でした、皆さんまた来週もお会いしましょう、いや閉めないでいいよまた閉まったなんで終わりみたいな、いやもうケンジさんも来なくていいよもういいよじゃあということで、じゃあみんなで
バイバーイ、さようなら、さようなら。